おめでとうということで、どう山本です。皆さん台風今来てますけど、いかがお過ごしでしょうか。身の危険を感じる前に避難、もうこれ出る頃にはやばいんだよ、ね、もうやばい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 。川怖いよね。川隣の川怖いよね。増水、生まれる、生まれる生まれる何が生まれるじゃない、間違えたね。いやいいんですよ、そんなことはどうでも。いや聞きたい何と間違えたの。流される、生まれると流されるってどういうこと。いやちょっと災害でちょっと頭おかしくなっちゃってんの。あ、まだ来てないのに。そう、これからもっとおかしくなります。はい、今日はですね、ちょっと皆さんにご報告がございまして、私たちジョン・クローズですね、登録者数が今4300ぐらい。そうね、ちっちゃい規模でやらせてもらってるんですけど、そんな状況でも僕たちはサブチャンネルを作ります。ほら、しらけだ。いや、ほら、2人なのしらけだ。まあちょっと内容とかね、チャンネル名とかで、今僕たちって言って巻き込んだけど、ええ、あなたがやろうとしてるわけでしょ。うん、あんたもやるよ。俺もやるの。あんたもやるよ。で、ゼッキーとリョウジはできないじゃん。どういうこと。ゼッキーとリョウジは、あの、実、あの、ね、実力が違う。違う違う、あの、技術的な問題があるじゃん。やっぱ長年培ってきたもの。よくわかんないけど、バカにしたってこと。違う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 。違う、怒んないでね、ゼッキー。リョウジもね。まあちょっと日本っぽいことしようかなというね。あ、ジャパンっぽいこと。ジャパンっぽいことをワールドに向けて、ワールドに向けてやりたいなと思ってて、あなたもやるんですよ。私もやるんですか。まあ今日ストロー早速取ろうとしたんだけど、台風でどこの店もやってなくて買えないっていうね。そういうのは事前に準備しとけっつってんだよ。だから今日はちょっとあの本当のジョン・クローズのチャンネルの方で告知だけということなんですけれども、ははは、まだスタートもしてないのに告知しちゃうんでしょ。そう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 。でチャンネル名、サブチャン名とかもどうなの。あ、まだ決めてない。本当にやんの。やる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 。意外とバックれる事象多いよ、このチャンネルやるって言って。あの、今回はやります。やるんですね。今回はやります。はははは。まあ毎日とまではちょっとできないけどね。まあたまに、たまに、まあ週に 1,2 本お出せたらいいなぐらいの気持ち。週に 1,2 本は毎日投稿を誇るジョン・クローズの今のことと一緒なことになってる。そうです。それ1年半ぐらい出すと月に 1,2 本で最初から週 1,2 本にしたら。だから、いや、そうだね、週 1,2 本にしとこうか。平均して月4本。それ週1本じゃん。だから週2本出る、週 2出ることもあるし、その代わりその次の月、うん、あの月3になるかもしれない。で、ダメでしょ、そういうのは。いや、いやじゃあ、いやじゃあ月4本。最低4本、まあ、最低4本頑張りますっていうことで、ね、頑張ります。はい。で、日本らしいことってどんなことをするんですか。そうですね、まあ私が唯一できることって言ったら、まあ書道ぐらいしかないわけです。わかります。わかります。し、本当に師範だもんね。そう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 。本当に師範。本当にでだ、師範の紙とかあんの。なんか多分家にある。あるの、実家にある。そういうの。いや、でも俺のはないけど、あの、ね、本に載ってる。チャンピオンベルトみたいな。チャンピオンベルトの市販のここに俺の名前があるの。こうずらーっと並んでる中で、ちょっとずらーっと並んでるほど世の中には市販が多いんだよ。そうだよそうだよ。違う、それ市販だけじゃなくて、市販の1個下もあるし、その下もあるし、もちろん10級の人もいるよ。あ、そういう本の中に数少ないところに、あの、柳川陽太って書いてあるから。柳川陽太と書いてあるから、ぜひ山口県の方チェックしてみてください、はい、よくわからないよ。本に、その本も怪しいとこだけどね。ちゃんと教会の本だからね。本当に本当に、もう捨てられたかもしれないけど。自己出版とかじゃない。違うただ、あの、主事ってさっき言ったように師範っていっぱいいるわけよ。あ、うんうんうん。あの、階級だけ持ってる人ってのやっぱりいっぱいいるし、うん、YouTube にはすごいいっぱいね、あるじゃん。すごい人たちがいっぱいいるじゃん。めちゃめちゃ綺麗な字をふざけて書くとかいるじゃん、うん、じゃないのよ、僕がやりたいのは。めちゃめちゃふざけた字を綺麗に書く。ね、めちゃめちゃふざけた字をめちゃめちゃふざけて書く。俺もできる。みんなできる。それできるできる、うん、だから新しい書体をやっぱり確立していかないとなっていう。あー、新しい書体、書体をね、
すごいよ、それは。あの世の中にはあるでしょ、エクセルワードやっててもね、何体っていっぱいあるでしょ。そこに新しくできるような書体をね、柳川体を作りたいわけだ、私は。なんかのルールにのっとってあれでしょ。でも俺の字は結局一期一会だから、同じ安定した字を書けないんだろう。それを書けるようになってじゃないの、あ、すごい人って。でもゴシック体ってゴシックさんが考えたの？知らない、それは絶起的な思考だよ。でも明朝体は明朝の時代じゃないの？あ、そうだ、明朝の時代のゴシック、あ、ゴシックバロック調みたいな感じ。そうだ、そういうことね。雰囲気の文字よ、結局は。うん、ほんほんほん。それをやってこうと。やっていきたいな。はぁ、あ、それをわざわざ今日やろうとして、はい、大雨の中、はい、不要不急の外出は控えてくださいと言われてる中、はい、筆を探しに、はい、俺を拉致し、はい、結局筆もなく、はい、今ここで口を取ってるってどういうこと。いや、まあ、いいじゃない。たまにね、このまあゲスト出演でデッキとかもあるかもしれない。おい、嫌よ、あのサブチャンでさ、うん、あなたのチャンネルでさ、うん、わしも巻き込まれるわけでしょ。そうだよ。これからゼッキーとかがやりたいとか言ってまた巻き込まれてって、俺そんな大変になるの嫌だからね。あの、一人じゃあ掛け持ち二つまでみたいなルール作っとけば。ここ終わりだから、もう。あ、そうだね。ここだから、あとはだから領事とゼッキー、あとジョンも含めてね、やるしかないんじゃないかな。一人掛け持ち二つまで。そう、全くの新チャンネルだったら別よ。あ、いや、あるんだよ、そんだったら。あるんだよ。きついじゃない、そんなの。まあ、それはおいおいジョン・クローズで話し合いましょう。え、ヨウタもようやくね、やる気になって。はい。もうここで言っといて。何ですか？ジョン・クローズ始めるときに、はい、回ってないところでは、はい、俺が編集をやると。はい。言いました。はい。一瞬にしてやめました。俺できないからねって言ってた俺がやらなきゃいけなくなりました。はい、言っといて。はい、その新しいチャンネルは全部僕が編集します。気持ちだね、皆さん。そういうことですよ。はい、この人が編集をするんですよ。パソコン貸してね。クラウドファンディング的なこと言っといたら、あの、パソコン欲しいんで募金してください。パソコン欲しいな。今度はあの生放送やるときに、あの、はい、投げ銭くださいってスーパーチャットのパソコン代稼がせてください。20万ぐらい募金くるかな。笑いながら本気。ということで、はい、今後いつのタイミングになるかね、また。まあまあ近いうちですよ。近いうち、あの筆が手に入ったら。そうだね、あの、まあ1ヶ月以内。そう、引っ張るね。2週間以内。おー、2週間以内で撮って、投稿までやると。で、とりあえず1ヶ月分撮りだめると。はあはあはあ、いうスタイルでいきます。1ヶ月分撮りだめ。各自は僕が決めますから。あ、その時の。わかりました。まあ、時事ネタかもしれないし。俺じゃあ別にいなくてもいいよ。どうも、なんで。あの、基本はトークだから。喋らせるんだ。そうはい、わ、はい、かりました。ということで、あの、お楽しみにしてください。はい、今後始まると思います。じゃあ、ジョン・クローズの方をチャンネル登録よろしくお願いします。